はい、秘密のラジオ番組千夜一夜夢子物語、今回もよろしくお願いします。あ、今日ですか。今日はですね、夢子姉さんの、主催というんですかね、夢子姉さんがですね、このおまかせテレビの中に自分のコーナーを設けたいっていう話がこの前まとまったんですよ。で、私もはい、いいですよって言ったんですけどね、それのね、第1回目のね、打ち合わせです。で、今日はですね、あの夢子姉さんの、たってのお願いで、短くしてて時間があんまりないですからね、言われたもんですからね。そういうことです。だから10分ぐらいで終わるかもしれない。まあそこはちょっとわかりません。そこはわからないけど、そういうあれです。コンコン。はい、どうぞ。あら、横におがしますね。そうよ。あんた鼻がいいんだね。いや、これぐらいはね。これは何ですか？ダージリン？あら、ダージリンの紅茶を入れてくれたんですか？そうよ。こんまえほら、あんたアールグレイを飲んじゃったでしょ。だからね、ちょっとね、私もね、こう見てみたらね、あったんだよ。いいがね、この匂いはね。ですよ、ですよ。まあ、それ飲みなさい。あ、のっけから？そうよ。やっぱりね、まあ、お茶一杯ちゅうのがあるからね。ですよね。ほんじゃ、いただきます。どうね？ああ、いいですよ、いいですよ。やっぱりこっちの方がいいですね。上品な味がする。同じこうガツってくる関係の感じの紅茶だけど、やっぱこっちの方が好きですよ、私は。あ、そうね。あ、ところで夢子姉さん、タイトルは決まりましたかね？いや、まだ決まらない。あら、まだですか？何？いやいや、あれを予告編を作ろうと思ってですね。あら、私のためにそんなことしてくれるの？いやー、しますよ。夢子姉さんにはね、いつもお世話になってますからね。それとほら、何ですかね、私のチャンネルにあげるわけでしょう。ですからね、リスナーの方にいきなりポンってこう出すよりかはですよ、こういうのも始めますよっていうような感じをね、出した方がいいと思いますからね。あ、そうね。大体のね、あれはね、決まってんだけどね。いいね。ちょっとメモ用紙を見て、一つずつ書いてあるからね、それを見て、はい、これは。ちょっと待ってくださいね。あ、これ1枚目ですね。すべては鹿児島から始まる。何が始まるんですか？いや、だからね、タイトルはほら、あんまり長くない方がいいと思って、頭の部分は抜いたのよ。頭の部分じゃ何ですか？そのすべてはの前の方。すべてはの前の方には何があったんですか？世界平和のすべては鹿児島から始まる。何ですか、その世界平和っていうの？経済の安定とかね、まあいろいろあるわけよ。夢子姉さんの新しいシリーズっていうのは、こうなんか経済的なあれなんですか？それもあるけどね。まあまあいいが、はい、2枚目あげて。2枚目、世界一の観光都市への歩み。これもなんか抜けてるんですか？そうよ。その前の方になんか考えてごらん。まさか鹿児島じゃないですね。ピンポーン。ちょっと待ってください。鹿児島が世界一の観光都市になる物語ですか？あ、それもあるよ。それもある。それから、いや、鹿児島のね、中華ね、日本、世界がね、抱えてるね、いわゆる懸案事項ってあるよ。夢子さん、ちょっと待ってください。昔話ですか？何がね、その
観光としては分かります。だけどそう県岸地方ってのは何ですか。いろいろ困ってる問題があるわ、ね、でしょ。まあまあなんですけどね、もう夢子ねさん、そういう難しい話だったらですよ、なんか別のチャンネルを借りてしてください。でもあんたがこん前いいよって言ったがね、もうねその友達にも連絡したよ。友達って何ですか。だから言ったがね、あんたのチャンネルを借りてあれするのは二人の友達のとの約束をね果たすためなの。はあ、その二人って誰ですか。そりゃね今教えられない。なんでですか。だってそうだがね、予告編でよ、全部さそのいわゆるその何て言えばいいっけ、推理小説の犯人を教えるようなもんだから、その二人って何か悪いことをしたんですか。まあ、あんたはもうお前やね、言葉のあやちゅうか、ほら分かりやすくするため。ああ、まあ分かりました。ほんならあれですね、タイトルは次の夢子姉さんの第1回目が始まるまでは分からないんですね。いや分かるかも。ポンって浮かんでくる時がね。ああそうですか。まあ要するにその難しい問題ですね。いやいや難しくはないよ、簡単だよ。簡単ってどういうこと。だから言ったがね、鹿児島とか世界とか九州とか日本とかさ、いろんな県が事故があるでしょ。それがね、まあなんとかならせんとかいっていうその解決策、そういう話、夢子の人は考えたんですか。あんたは人の話を聞いちょらんね。さっきも言ったでしょうが、その二人から聞いたのよ。その二人って誰ですか。また言う、教えやならんって今のところは。始まってからよ。それでね、あ、じゃったやった、一つお願いがあるのよ。あんたのよ動画はよ、ドライブ動画だよね。あ、ですよ。で、まあドライブ動画でもいいんだけど、そこに見ている人が分かるようにテロップ入れてくれん。どれくらいの割合。全部よ。あんたの YouTube を見て思うんだけどさ、ほとんどねセリフを聞かないんだよ。分かるでしょう。分かります。それはよく分かります。もうほとんどの人がね音を消してね、自分の好きな曲を聴きながらね見てるみたいですよ。そうして見るとですね、このね、映像はね、鹿児島がねより素晴らしく見えるみたいですよ。じゃあでしょう。それはいいんだけど、私の場合はね景色なんかどうでもいいのよ。そのね喋ることをね文字にしてほしいの。二人からのね言づけがそうなの。夢子姉さんはなんとかじゃその二人になすりつけますね。なすりつけるわけじゃないがね、その子たちとね、その子たちって今言いませんでしたか。あれいいか、口が滑って。まあいいが、その子たちとのね約束なのよ。でもあれだよ、その二人は強制はしないよ。強制はしなかったんだけど、あなたがさこの前やめたシリーズがあるでしょ。はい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 、あの新鹿児島と勝手に鹿児島大改造、そうそうそう、あれがねもし終わったらねお任せさんに頼んでください、終わらなかったらもうそのままでいいですよって、もうみんなに黙っちゃってくださいって言われたの。夢の子さんちょっと気になる、ちょっと気になる、その二人組っていうのはまさか一人が宇宙人で一人が鹿児島を出ようとする二十歳の女の子じゃないですよね。いや違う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 、似た部分もあるけど違うよ。似た部分って何ですか。いやそれは秘密。ただねその二人組がね、あれだよ、まあ、ちょっとヒントを言うとね、夏休みの宿題でね、ちょっちこう
鹿児島に遊びに来たのよ。で、その時の話だからね、もうそれぐらい予告編はね。あ、今のが予告編？そうよ、やっぱりリスナーの方にさ、私のリスナーっていうあれだよ、あんたのおまかせさんのリスナーの方にだけど、2人がね、私に語ったことを、私が思い出しながらあなたに語るかもしれない。え、それには私も出てくるんですか？まあまあ、せなこちゃいいが、もうほら、もう時間が来たんじゃないの？なあ、いいね。私はね、ちょっとね、用事があるからね、今から出かけるからね、ほんじゃね。ということでですね、ゆめこ姉さんの新しいチャンネル、どういう形になるか分かりませんけどね。あ、もちろんあれですよ。千夜一夜夢子物語は続きます。まあ、新しい、シリーズが私じゃなくて夢子姉さんの視点で始まるということですからね。はい、ということで今回の千夜一夜夢子物語はこの辺でお開きです。ありがとうございました。